早晨，早晨，Lucky Low，點解係 C 啊？等。不過其實我諗住遲啲，但雖然話係遲啲，但我諗唔到幾時。係啦，我之前有聽有人大家講話咩啊？Opening 個音樂有啲點講啊？太輕鬆定係點啊？有人話會等到瞓着咯，笑死！早晨啊，小莫阿開，我想講我之前有諗過要練嗰首阿開嗰首歌，但係一直未有落實啊！早晨啊，Nathan 叔叔，hello，慳啲瞓着，唔得，你哋咁樣講嘅話，咁我下次係啦，我更新，等我遲啲更新咗 opening 嘅嗰個 loading 畫面之後，我要換啲好撚刺激嘅歌，等你哋等嘅時候，保證你唔會瞓得着。聽受表示可以聽住教主大人唱歌瞓了講呢啲，我未必會唱啲啱你哋瞓覺時候聽嘅歌嘅喎。瞓之前過嚟聽一陣，好啊。咁早瞓嘅，你哋依家先10點幾啫喎。雖然我最近都要早瞓，唉。我想講，我本來咧係我如意算盤打得好響，我不過諗住尋日咧要開陣麻雀台嘅。跟住點不知咧，我講緊乜嘢？尋日臨時加咗班，係啊，於是咧攰到嗨，最後就冇開到。聽日要翻學嗱都開多呢，辛苦晒。咁星期一6點要起身啊嘛，好慘，俾啲死亡金屬咯，真係有喎。你咁講，我真係有手喎。不過我阿爸依家翻咗屋企，係佢而家喺出面，我驚我而家唱得太癲的話咧。佢就會大嗌，佢就會埋怨我。我諗佢可以考慮下，等我唱首，但係 Ursera 有味道，真係死亡金屬嗰啲。唔緊要，我思考下先。其實原本我係諗住要嚟首懷舊金曲歌會噶，因為最近睇咗《飯戲攻心》啊嘛，跟住然後咧《飯戲攻心》咧突然間唱埋晒好舊嘅歌，搞到我好撚懷念啊！正喎講呢啲，但我唱我以前聽嗰啲死亡金即係咯，嗰啲係日本嘅一隊 band 隊嚟嘅，咁。係咯，係日文歌嚟嘅，《飯戲攻心》好正，係啊，《飯戲攻心》超正咯！我睇完之後，哇，久久不能忘懷。我想講真係好經典，因為嗰時咧我同 friend 一齊去睇啦，明星 BB 都好正嗰啲。我同你哋講真係好經典一樣嘢，我人生中第一次畫面㗎，點解會顯示紅色嘅？我 D-Shop 等啊！錄翻啦！卡機喎大佬，嗌喊出嚟，我見到右下角紅咗，跟住我下一下咯，死啦！明明我用緊光纖即係1000 Mbps 嗰啲啦，但佢都會紅咯，係咪就唔關我即係本身個方案事，應該係有硬件上有啲問題。係翻來了啊！早晨啊，D-Shop，hello。咁啊，如果係咁嘅話，死佢有紅，點解會咁嘅？唔通係因為我雙開，但我之前就又係咁樣歌回雙開，明明冇咁不穩定。佢而家咧有陣時會無啦啦閃紅色咯，右下角個信號燈。跟住我見佢閃紅色，我就知你哋嗰邊又喺度轉圈圈嘅。唔緊要，唔係好識網絡嘅人放心，我都唔係好識。依家就 OK 係咯，我希望可以堅持多陣啦佢。咁啊，想說有那麼討厭我嗎？一來就斷線，冇，絕對冇啲咁嘅事。點會係討厭你？係我個網有啲問題，應該我個網討厭我。好啦，既然係咁嘅話，等我嚟播下網絡軍加油，我都希望網絡軍會加油咁啊！等我嚟開翻啲 echo 呢兩個樣先。
個熄咗佢，呢個開咗佢啊！我唔想開太大啊，咁樣咯，咁樣啦，長開住個 echo，我基本上歌會都會唔記得熄 echo 啊，算啦，我熄咗個 echo 我就唔會記得唱下一首嘅時候要開翻嘅。好，我熄咗個 BGM 啦，咁咧，既然你哋有興趣聽啲好癲嘅歌嘅話，咁我就揾首啦，佢又翻嚟啦，佢好唔中意我啊，今日咁忙。佢頭先直情顯示話冇網絡連線咯，頂你個肺！好啦，唔緊要啊，咁啊，我盡量啦，盡力啦。唉，得先啊！我懷疑緊咧，佢喺度阻止緊我雙開咯。睇嚟我以後歌會可能唔可以雙開啦，maybe 係啦，maybe 啊，我唔知啊。如果佢之後有好轉的話，再算啦，係有好轉再算啦。不過我要熱下身先，我好耐冇喺，仲要喺呢個鐘數唱啲咁嘅歌。我可以打一陣瞄咪先。唱就應該唱到嘅，不過呢個時間問題，呢個依家。あの子は今日もリスカット私の存在価値はどこあの子は今日もリスカット鋭利な瞳で左手に巻いた包帯がキャルケるように遅いだんだ左手に巻いた包帯が何かを歌えてるあの子今日も景色みたいセジリスコット死んだんじゃないあの子今日も景色みたい鋭利な言葉で社会のゴミになったんじゃない世間があの子を捨てたんだ社会のクズになったんじゃない世界狂ってる突き刺す痛みの計りきれない量は致死およさオーバードス温存状態の未来もうダメだなんで先がないのない繊細そうな感情の内面知ってるそんな君に恋して不安定なって精神崩壊解放だって全身全霊感実さに真っ赤に染まれ病んでる彼女病んでる彼女が言いました知りたい早晨啊，骷髏。あの子は今日もそれでいていたロンドンや和国近いあの子はいつも抱えていた暗い過去消えないそれでも続くこの世界でもがき苦しめて書いたんだそれでも続くこの世界がそんな気に見えた唔記得開支咪出嚟先戦論上歩いても戦論上歩いても定虚しだけでした隣り合わせの自由もやめな劣等感に焦燥感で死んでしまいたくなった日も切り取り線に潜んだままその通りにしてみれば唱歌詞ちっぽきな世界さ安定さえ聞かないのない繊細そうな感情の内面知ってるそんな君に恋して不安定なって精神崩壊解放だって全身全霊感実さに真っ赤に染まれ病んでる彼女メンヘる彼女病んでる彼女メンヘる彼女は言いました生きろ
應該要喺啲朝早啲嘅時候唱，唔係可能未到朝早啲，即係起碼喺屋企冇人嘅時候唱呢首會比較啱使。依家呢個鐘數的話，我唔敢太癲咁去唱啊！早晨 PK 生，多謝鼓掌，多謝。咁咧，我試下嚇。練歌嘅話咧，其實我之前咧係想睇下，但呢首我又真係相當之地唔熟。有啲咩係可以？有啲咩歌係我識啲，但係唔到好熟，可以攞嚟練嘅咧？我想講我見到觸手猴喺度直播緊咯。好多謝，こんばんは。パチパチありがとう。我揾下先啊，有咩歌好咧？都係揾啲 V 加先 ，V 加 Vocaloid，Vocalo，有啲咩經典啲？羅密歐與先就首啦，Romeo，辛德利拉，但係我呢首都好耐冇哈娜騰係喎，之前咧，因為我其實當年即係入 V 加呢個圈嘅時候咧，我唔係由 Nico 開始入嘅，跟住咧我係冇經歷過花姐個年代啦，咁但係咧係啦，我之前俾人係啦係去南山嗰邊錄歌嘅時候咧，佢俾我聽啦，哇好撚正！先啊，但係呢首我實在太耐冇唱啦，我覺得有啲牙煙，比較熟舊歌。早晨啊 ，Trevor，hello。舊歌有冇啲咩好？我曾經死啦。有冇啲係我曾經相當之地中意聽紙杯嗱，好啦，試下先。嚟呢首先。伴奏卡拉 OK， 揾到啦。歌詞。揾到啦，有啦。早晨啊，蘇蘇 ，hello， 唔係 Nico 入，咁你都幾後生，講呢啲嘅咩？我跳完翻來了，咁你錯過咗，你可以拉前少少聽。不過，應該唱得唔係特別好，畢竟係呢個鐘數唱啲咁嘅歌，搞到你知啦，要就住咧。嚟啊，呢首。愛のネタバレ別れっぽいな人生のネタバレ死ぬっぽいな何それ意味深でかっこいいじゃんそれっぽい単語集で踊ってんだしけいトゥットゥルトゥットゥットゥルフトゥットゥルトゥットゥットゥルフトゥットゥルトゥットゥルフぽいじゃんトゥットゥルトゥットゥットゥルフトゥットゥルトゥットゥットゥルフトゥットゥルトゥットゥットゥル神っぽいなもういいぜそれもいいぜ逆に興奮してきたな大きいね夢大きいね平気いいけど品性はジエンドウェイ神っぽいなそれ卑怯神っぽいなそれ I want you IQ が下がっていく感じ写真っぽいなそれ卑怯写真っぽいなそれ I hate you 怪獣はどっちそみかんその高水その服そのメイクあれっぽいなそれ卑怯あれっ
ぽいなそれその名言その意見その要素のカリスマその逆そのセンス神っぽいなそれ筆記っぽいなっぽいなっぽい赤くちゃうわトゥトゥルトゥトゥトゥルフトゥトゥルトゥトゥトゥルフトゥトゥルトゥトゥトゥルフぽいじゃんぽいじゃんトゥトゥルトゥトゥトゥルフトゥトゥルトゥトゥトゥルフトゥトゥルトゥトゥトゥル神っぽいなメタ思考する本質は悪意人を小バカにしたような作為無意に生き延びるのは難しい権力に飲まれて揺らぐ明かり神を否定し神になり変わり独座で表変する小物たち批判に見せかけ違いの祈り Do you know? 何言ってんのそれうざい何言ってんのそれ意味がよくわかんないし眠っちゃうよマジ秋っぽいんだ OK みんな秋っぽいんだ OK 踊れるやつちょうだいちょうだいビームきっしょいねきっしょいねそれきっしょいねきっしょいね逆にファンになってきたじゃんちっちゃいねちっちゃいねうずはちっちゃいねちっちゃいね天才ゆえ孤独ですねかけかけゴッドイスロット神っぽいなそれ筆記神っぽいなそれ超健康言い張ってくたばっていく感じやけっぽいんだおそれ筆記やけっぽいなそれもう哀愁エビゴネのヒールそのタイトルそのねそのストーリーその音楽その歌そのメロディーあれっぽいなそれ筆記あれっぽいなそれその名言その意見その表そのカリスマその逆そのセンス神っぽいなそれ筆記っぽいなっぽいなっぽい憧れちゃうわトゥトゥルトゥトゥトゥルフトゥトゥルトゥトゥトゥルフトゥトゥルトゥトゥトゥルフぽいじゃんぽいじゃんトゥトゥルトゥトゥトゥルフトゥトゥルトゥトゥトゥルフトゥトゥルトゥトゥトゥル神っぽいな愛のネタバレ別れっぽいな人生へのネタバレ死ぬっぽいなすべて理解して患った無邪気に劣っていたがかった人生好耐冇唱呢首啊唱得好屎啊唔應該揀呢首啊早晨啊 Day hello 個星座台係唔係要射波唔至於嘅改造星期二凌晨咯幾好聽多謝你啊 Nathan 叔叔多謝你啊 PK 神唱啲有信心啲嘅歌咯，都得。呢首好熟啲詞，係啊。嗱，我有一段時間，我最近偷懶冇練呢首，所以甩咳。之前會再熟啲。咁咧就咧咁我應該嚟嗰首，哇撲你個街，特登走去錄嘅嗰首啊。但係咁唔緊要啦，我當係嚟個預告啊，頂你個肺！睇下先啊，卡拉 OK，好，跟住歌詞。不過哇頂！我真係好想同你哋分享下嗰日錄歌啲細節啊，真係好好玩啊！錄歌嘅時候。咁口令係難啲噶啦，我都覺啊。好似都上翻朝嘅時候呢個多。就咧，咁樣就唔係呢首。OK， 打埋個名先，好。冷たい記憶と空っぽの世界足りない形を縫い合わせたら間違ってたこと嫌ってたことまだ戦ってるんだよ終わりはどこだろう怖いくらい青い月が凛と泣く頃嘘つきは希望と出会う離さないで私を奪ってよ消えない罪に消えない罰を約
束だから忘れないでまだ息をしてるからちゃんといつか終わらせてね約束だから上に落ちる夢を祈っていいですか失ったままの曇った心を言いたい言葉も見当たらないかなだけど誓いが痛みに混ざっていく今抗ってるんだね私はどうしたら分かったの望まれて脈を打つこと初めてが絶望を食らう止まらないで私が救うからありのままを受け止めてねお願いだから邪魔しないでほら元通りにしよう愛を込めて理想を作ろうお願いだから深い夢の海に溺れるように鏡の中にはうつろに浮かぶ青い月二つ始めよう歪んだ笑顔切り裂いて私が分かったら誰も泣いてくれないのかな終わっちゃうのかなねえただ消えてしまえたら明日は楽になれるのかなその手でどうか離さないで私を奪ってよ消えない罪に消えない罰を約束だから忘れないでまだ息をしてるからちゃんといつか終わらせてね約束だから上に落ちる夢を祈っていいですか深い夢の海に溺れるように好完咗我想講咧，因為我屋企嘅咪架啊，各種各樣擺位問題啦，我冇辦法企喺度唱，所以中途一到 feel 到個氣息有啲唔係好穩啊！幾時有錢裝修的話，我再睇下點搞。多謝你啊，Nathan叔叔，多謝你啊 D shop，多謝你啊 PK 神，好好聽係嘛？等我事後再聽翻我個記錄檔先，因為咧我前排出去聽翻自己啲記錄檔啦。早晨啊 Gilbert，hello hello，咁咧跟住我發現咧，我因為平時播 BGM 咧係啦，係用 YouTube 播啦咁樣，又佢音質好差咯。佢音質超差咯，即係我耳機聽到嘅音質同 OBS 收到又再播翻出嚟個音質差勁遠咯，就算係我呢啲木耳都聽得出咯。啊，灰多神發招就得㗎多，咁咧
我再諗下有冇咩計，同埋咧，我想講咧，而家因為大家要知道，依家呢個年代咧，啲電腦遲到依家點？你錯過咗3首歌就係冇嘢嘅小事嚟嘅啫。我應該起碼收台起碼都12點幾，係啦，慢慢嚟，唔驚。我想講咧，係我屋企其實我係有買 CD 啊，係啦，我有買指定啲 CD、R 指定の、CD、日本語でそういうのか CD だよね，跟住然後仲有我有買我以前好中意某隻 game 啦咁樣，咁然後佢入邊啲人物咧有出專輯 CD 嘅，咁我又有買啦，我好想播咯，但係係啦，依家呢個年代頂你嗰塊個電腦邊度會有俾你插啲 CD 落去嘅 cartridge 啫，冇啲咁嘅嘢，所以係啦，暫時冇機會俾大家聽下，因為 CD 版咧佢嘅音質真係會好勁多咯。但係我而家用住 YouTube 播嘅話咧，真係全損音質，我唔知點好。揾下先啊。好，應該都會係博卡羅啲歌噶啦。啊，有，我諗到啦。打錯。好呢個呢首我唔知有幾多人識，不過我自己個人幾中意佢啲歌，佢啲旋律係啊。好播咯喎。待って分かってよなんでもないから僕の歌を歌わないで空中散歩の SOS 僕は今灰にまみれてく海の底息を飲み干す夢を見たただ揺らぎの中空を眺める僕の手を遮った夢の跡が君のエツが吐き出せない疑ったの庭の隅を光の泳ぐ空にさざめく文字のく波の狭間で君が遠のいただけなんてもっと姿を知ってしまうから僕の歌を笑わないで懐中列車に届いた涙なんて取り去ってしまってよ言ってしまうなら君はここに戻らないで空中散歩と4拍子僕はただ愛に飲まれてく空の底灰の中で夢を描いた今心の奥消える光が君の背をかき消した触れる跡が夢の続きが始まらない僕はまだ忘れないのに光に届く波に揺らめく夜の空僕の心に君が手を振っただけなんてそっと再生を言ってしまうならこんな歌を踊らないで信じて立って笑うようなハッピーエンドなんて逆らってしまってよこんな世界なら君はここで止まらないで泣いて笑ってよ一等星愛は言えない君が書いた僕にもっと知らない人の吸った愛を僕を殺しちゃった期待の言葉とか聞こえないように笑ってんのもっと姿を見らないからさねえ
ことさえでを僕らの曖昧な愛でなんて待って分かってよなんてもないから僕の目を笑わないで懐中電車に届いた涙なんて消え去ってしまってよ言ってしまうなら僕はここで止まらないで泣いて笑ってよ SOS 僕は君は僕は最終列車と泣き止んだあの空に覚えていく打晒傾咯唱到我唔知啊，係咪唔夠瞓？我條脷伸唔直，得啊，係卡卡地，係啊，我喺度諗緊係咪因為尋日唔夠瞓？我而家係有啲瞌眼瞓嘅緣故，我條脷伸唔直啊。めちゃくちゃ噛んだ。マジで噛んだ。我頭先諗到，我有一首好想。我自己好中意嘅歌，不過我唱嗰首，我演繹得麻麻地咯，我覺得係，但我自己個人好中意。打翻個歌名先話説，唱多一兩首 V 家啲歌之後，應該會，我唔知，我喺度諗緊要唔要轉。懷舊啲嘅歌，即係好真係好撚舊嗰啲啊，咁就要聽下啦。講呢啲有種反差嘅可愛，講呢啲，一定係你嘅錯覺。等先，Nathan Su 表示有冇諗過唱啲唔係急口令？呢啲唔叫急口令㗎啦，其實唔係好急口令㗎，只係今日狀態唔到非常之好啊，喊出嚟。咁樣講啦，係因為外面有我老豆，所以我今日我唱得唔係好自在啊。60年代嗰啲唔係啊，即係我唔知佢會幾多年代啊，飄雪啊、千千闕歌啊嗰啲咧，跟住然後又喺。我諗下先啊，喺《飯戲攻心》入面出現嗰首係幾多年前嘅歌啊？10幾年前喺嗰類啦，應該未到60年代嘅，60年代應該唔得嘅。嗰啲到依家都有人唱嘅，係啊，到依家都會有店播咯。我有陣時去啲雜貨鋪行咧，跟住啲雜貨鋪啲阿叔阿嬸咧，佢哋會播嗰啲咯。我試下先，等陣我要少少的練習 practice 啊。OK 嘅。還是覺得你最好哦，係喎，嗰首歌係冇錯，copy 定先係啦，因為我等陣要揾啊，我等陣需要揾呢首歌，等我而家 copy 定先。好，呢首歌可能要企起身唱會好啲。我嘗試一下先，我唔知我嘅屋企容唔容許我咁樣企喺度唱。好啦，係唔得㗎。時代なんて言うなよ諦めないで生きろよそんな歌が正しいなんて馬鹿げてるよな実際自分が死んでもよくて周りが死んだら悲しくてそれが嫌だからっていう英語なんです他人が生きてもどうでもよくて誰かを嫌うこともファッションでそれでも平和に生きようなんて素敵なことでしょう画面の先では誰かが死んでそれを嘆いてた誰か歌って空に感化された少年がナイフを持って走った僕らは命に嫌われている価値観もエゴも押し付けていつも誰かを殺したい歌を簡単に電波で鳴らした僕らは命に嫌われている軽々しく死にたいだとか軽々しく命を見てる僕らは命に
ないので今日も一日中ダミンを謳歌する。生きる意味なんて見出せず無駄を自覚して息をする。寂しいなんて言葉でその傷を表せていいものか。そんな位置ばかり抱え今日も一人ベッドに眠る。少年だった僕たちはいつか千年に変わっていく。誰にも知られず朽ちていく。不死身の体を手に入れて一生死なずに生きていく。そんな SF を暴走してる。自分が死んでもどうでもよくてそれでも周りに生きてほしくて矛盾を抱えて生きてくなんで怒られてしまう。正しいものは正しくいなさい。死にたくないなら生きていなさい。悲しくなるならそれでもいいならずっと一人で笑いよう。僕らは命に嫌われている。幸福の意味すら分からず生まれた環境ばかりに組んで簡単に過去ばかり呪う。僕らは命に嫌われている。さよならばかりが過ぎすぎて本当の別れなど知らない。僕らは命に嫌われている。幸福も別れも愛情も友情も滑稽な夢の戯れ全部金で買える代物。明日死んでしまうかもしれない。全て無駄になるかもしれない。朝も夜も春も秋も変わらず誰かがことで死ぬ。夢も明日も何もいらない。君が生きていたらそれでいいそうだ。本当はそういうことが歌いたい。命に嫌われている。結局いつかは死んでいく。君だって僕だっていつかは枯葉のように朽ちてく。それでも僕らは必死に生きて命を必死に抱えて生きて殺してあがいて笑って抱えて生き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 ろ。多謝你 Tisha，多謝你啊，歡樂。睇下先，呢首叔表示咧係又快又高嘅歌，冇錯啊，係又快又高音嘅歌。然後咧，我音域問題同埋我唔知啊，如果我正式再去學唱歌的話，應該可以再拉高啲個音域嘅，我估係啦。但佢原 key 的話，我係上唔到，所以我改咗佢啲音高，俾我改到亂七八糟，嚇死我真。等先啊，D 聊，我有冇讀錯啊？歡迎加入我哋嘅大家庭啊！多謝 subscribe， 多謝 follow， 係啊，hello， 再見。咁咧，查下先啊。除咗呢首之外，我頭先我思考下先。嚟首柔和啲嘅好，定係嚟首刺激啲嘅咧？咦，我見到佢自動播放嗰度咧，係一首比較簡單啲嘅歌，比較慢啲嘅歌，係抒情啲嘅。好啦，我決定啦，既然佢自動播放係呢首啊，咁我就呢首啦。なんでもないと口をつぐんだ。本当はちょっと足を止めたくて
だけども君は早足ですっと前を行くから僕はそれを見つめてる最終日君は乗る僕を置いてって走り出すゆっくりと地面がずれていく泣いちゃダメ泣いちゃダメでも本当は言いたいよ行かないで遠くへと消えてゆく僕を置いてってもうずいぶん見えないよ夜が崩れていく泣いちゃダメ泣いちゃダメでも本当は言いたいよ行かないで祭りも終わればいつもと同じ変わらぬ夜が来るんだと知っただけども君はいつもよりずっと色っぽく見えて僕はそれを見つめてる時間だけが過ぎてゆく僕を連れてって帰り道暗いけれど一人で大丈夫かな街灯に照らされて影ができている一人ぼっちさ遠くへと消えていく僕を置いてって完全にまた今度夜が滲んでいく泣いちゃダメ泣いちゃダメでも本当は言いたいよ行かないで泣いちゃダメ泣いちゃダメでも本当は言いたいよ行かないで可能呢首歌咧好似啊，印象中好似都有啲年代嘅啦，係咪啊？唔係好肯定啊。多謝你嘅 follow，多謝你嘅 D shop。等先，喵派早晨啊，hello hello。其實唔記得咗點打 call，係是但啦，我其實冇統一嘅，順手你撳唔到咪得咯。我覺得完全可以。多謝你啊，呢首叔，多謝你嘅 P 神，好 young 啥？好 young 吓？我好 young 啫，嗯？你話呢首歌，我其實冇肯定，係啦。我點解會知呢首歌咧？我思考下啊，係因為我以前玩 OSU 係啦。大家如果玩音 game 應該點都有聽過 OSU 噶嘛。我以前玩 OSU 啦，咁有陣時佢會有啲好似唔知推薦歌定係咩事啊。我揾歌嘅時候揾到呢首咯，跟住又同埋啊，我記起啦，最令我對呢首歌印象深刻係因為我玩 Undertale 係啦，我有玩過 Undertale 啦咁樣，咁然後咧 Undertale 有好多同人歌曲，即係同人創作噶嘛，咁又有人就用呢首歌。又畫咗 Genocide 嗰條路線嘅故事出嚟咯。然後咧，我就對呢首歌超有興趣，跟住然後就係啦，就走去揾咗啦。印象中係咁樣啦。我還能雙手俾 V 打 call，係喎。Twitch 嗰邊咧有好鬼多公仔咯，而且佢可以順利顯示到我而家用緊呢個 chat room。但係佢冇辦法顯示邊啲留言係喺邊嘅添，我諗唔緊要啦。我相信，就算唔顯示話邊啲留言係 YouTube 嘅，邊啲留言係 Twitch 嘅，應該都 OK 嘅。反正記錄檔嘅時候，人哋打開一睇就知，咦呢個留言冇喺 YouTube 個 channel 出現，咁即係 Twitch 嗰邊嘅啦。我諗下先啊，既然係咁咧。Fonny， 但我 Fonny 唔係好熟，要唔要趁呢個時候嚟練下 Fonny 咧？
我先聽下 Fonny 原版先，因為咧我覺得 Fonny 幾好聽，但係我未練，係啦。cover オリジナル啊，揾到啦。咁咧睇下先，呢首喂，偷偷地開睇下先，開邊個嗰個版本咧？我諗下先。我幾中意 Lawrence 唱嗰個版本 ，Luca 嗰個版本都唔錯。我既然反正係練習，我兩個版本都開一次。この世でどうかより綺麗な花はないわ。なぜならば全ては嘘でできてるアンティパシーロード。ラララ。好似可以大聲啲 ，OK， 咁樣。壺の雨は私の傘をついて濡れそうな手紙と心の水面煩わしいわ。鏡に映りおそうに泣いた鬼姿を見失ったメイクパパッパラパッパラパ謎遊びましょうタッタラタッタラタッタなぜここで踊ってみましょう。なんてじゃないだ私は飛んでてすぐさら夜に追いつかされて愛のようにならばせるファニー嘘に絡まっていた私はフォニー。我連首歌嘅旋律都好唔熟咯，唔緊要，聽多兩次，聽多幾次佢。鏡に映る私をやっていく。哇死啦！呢段我應該會練好耐。謎で歌いましょう。なぜ心や痛むのでしょう。なるほど。単や日々に変わらないわ。絶望の雨は止まらないわ。さよならも言えぬわがまたフォニーていた歌だ。こともわからないわ。私ってなんだっけ。それすら夜の天に落とされた愛のように。フォニー嘘に絡まっていた私はフォニーと形をしている秘密のフォニー。死啦！首歌嘅音高係我好唔熟悉嘅東西咯，係呢首歌嘅音高係我超級唔熟悉嘅音域咯，佢咁樣上下咧，我應該會練相當之耐添。好，之後下，我今日如果練呢首嘅話，咁我應該練到收藏都未搞掂。背景個男仔好型，係咧，我幾中意佢啲翻唱噶咯。我想講佢係Niji Sanji 嘅JP 嚇 JP 伊甸組啊，佢係伊甸組叫做呢個 Lauren Hiroasu 係啊。佢幾首翻唱我都幾中意咯。佢有翻唱 Fonny 啦，跟住有 Kami Boy 啊，佢首 Kami Boy 好正嘅，俾你哋聽下。
突然之間好安利，但係佢就係 Commit Boy 就好正。何それ意味深でかっこいいじゃんそれっぽい単語集で踊ってんだしけ神っぽいなもういいぜもういいぜそれもういいぜもういいぜ逆に興奮してきたな写真っぽいなそれ写真っぽいなそれ I want you hate you guide you はどっちその髪の袖その口元その香水その服そのメイクあれっぽいなそれ卑怯あれっぽいなそれその名言その意見その意表そのカリスマその逆そのセンス髪っぽいなそれ卑怯っぽいなっぽいなっぽいあこれちゃうわL 加嗰版燈 L 加係邊個？那さくい君のビルのは難しい権力に飲まれて揺らぐ明かり。哦，等你話山田？定係邊個？我唔係好肯定。係咯，山田，我都估到啦。眠っちゃうよマジ秋っぽいな OK みんな秋っぽいな OK 踊れるやつちょうだいちょうだいビームきしょいねきしょいねそれきしょいねきしょいね逆にファンになってきたじゃんちっちゃいねちっちゃいね器ちっちゃいねちっちゃいねそれがゆえ孤独ですね把聲真係好正，要經過以下嘅佢把你佢感知，但是碰到所你用那邊碰到所你，所你叫愛住 A B 個年度熱，そのタイトルそのそのストーリーその音楽その他そのメロディーあれっぽいなそれ卑怯あれっぽいなそれその名言その意見その要素のカリスマその逆そのセンス神っぽいなそれ卑怯っぽいなっぽいなっぽいあこれちゃうわ。ぽいじゃんぽいじゃん神っぽいな愛のネタバレ別れっぽいな人生のネタバレ死ぬっぽいな全て理解して患った先に戻っていたかった人生我想講咧，我頭先唱《Commit Boy》嘅時候咧，大家可能聽唔出啦，係啦，因為我需要更多嘅練習係啦。但我想講我唱《Commit Boy》嘅時候，我風格咧，我下意識地有啲跟佢咯，係啊，因為我真係覺得佢呢個版本好聽。咁啱內9台就應該唔會嘅，唱歌點內9？即係我以前都試過歌會開3粒鐘，唔知啊。3粒鐘應該唔計內9啩，3粒鐘唔到內9啊嗬。我相信3粒鐘唔算係內9嘅，係啦，希望啦，唔知咧。教下先。Fanny 我幾中意，但我真係唔係好熟。我諗下先啊。教下先。千本櫻，咦唔係，我之前幾中意另外一首妄想症啊，唔係狂想曲，妄想症。因為點串咧？有冇人記得？等陣啊 ，Paranoid。哦，我揾到啦，Paranoid。我需要呢個佢嘅伴奏。
不過我都有一段時間冇聽，我唔知我有冇辦法跟到佢直接跟佢伴奏唱，嘗試下啦。哎，冇伴奏啊！頂你個肺！啊，點會咁㗎？冇伴奏啊！認真咩？啊，我揾到啦。誒，揾唔到嘅點解？播音係啦，揾下先。歌詞，OK，揾到啦，我揾到啦，耶！練歌耐久可能啦，唔同人個版本通常都會改做自己習慣嘅 key，都係嘅。唉，我個 key，我覺得自己個 key 好奇怪咯，即係比普通男仔高少少，但係比普通女仔又低唔少，係啦，唔知啊。但我講嘢把聲咧，有人話我講嘢把聲偏高音咯，但係我唱歌嘅時候我完全唔覺咯。我唱歌嘅時候我嚴重覺得我把聲唔夠高，要沉嘅時候我又唔夠沉，點算？好，唔緊要，呢個菠蘿。人家中音域，希望係咁啦，多謝你啊！世界の隅っこでちぎれた心どこへとしてこんなに空っぽな言葉の雨嘘つきな君に出会って恋をした嫌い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 になれないなさよなら会いたいと願えば全てが壊れてしまうから笑ってよ背を向けたら一人が持ち合わせる痛み夜空に冷たくなる光あなたがくれた光さよならおやすみ心が溺れてゆく静かな海へと二人が溶けたのなら抱きしめて君を盗んだゆくもりが痛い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 になれないな汚れた愛縁のかけらがキラキラ輝く星になる空へと会いに行こう一人を合わせる痛みあなたに出会った日の私が今でも手を振るから淡い夢に踊る声今もまだ私はここだよ君の言葉も君の名前も触れたら滲んだだけど涙と引き換えにあなたに壊れそうな私に笑ってよ背を向けたらここで永遠に眠るわ二人が出会った日の夜明けにさよなら目を閉じたら
佢後面係一堆啦啦啦，我唔記得個音高，唔記得咗個音高啊！就等我哋當做冇嗰堆啦啦啦。OK， 勁教咯，去到最後之後，我先發現吓，不過後面仲有一堆清唱嘅純音樂㗎，我完全 forget 咗咯，鬼記得咩？啊，仲有一首我中意，呢首真係唔識，呢首其實算，其實都唔算新，對唔住，我見到啦，9年前咯，咩事啊？其實呢首唔新嘅，12年嘅東西，10年前啊，黐線嘅。但我會知呢首歌係點解呢？因為我有打街機，係啦，我會打16格。我喺16格嘅時候呢，聽到呢首歌，一聽驚為天人，哇，好好聽。跟住我嗰時呢猶豫咗一陣，我覺得佢好似 Charm 嘅歌，好似 V 家嘅歌，但係呢，佢原唱呢，佢教到把聲唔係好聽得出係機械音嚟嘅，好勁啊！好勁，真係好勁。因為以歌詞嚟講嘅話呢，其實係 bad ending 嚟嘅咯，係講一個女仔喺度單戀緊某個人咁樣，跟住然後最後係自殺收場嘅。仲有，原來仲有人玩16格，梗有啦，好中意玩16格嘅頂。喺 Nico V 家嘅黃金時代，係啊。不過依家 V 家都唔到話差，即係雖然冇以前黃金時代咁輝煌，但絕對都唔差啦，係嘛？我頭先原本仲有一首係咩呢？突然間諗住唱埋仲有一首啊，有阿媽no Jack。OK，順便揾翻佢個歌詞先。哇！我揾到啦，因為有2首阿媽 no Jack，死人！我諗緊，我差啲開始播，跟住望一望個歌詞唔一樣嘅。阿媽 no Jack，你夠氣咩？試下咪知咯。僕がずっと前から思ってることは話そうか。友達に戻れたらこれ以上はもう望まないさ。君がそれでいいなら僕だってそれで構わないさ。嘘つきの僕が吐いた反対言葉の愛の歌。今日は土砂降りの晴天でした。昨日もずっと暇で1日満喫してました。別に君のことなんて考えてなんかいないさ。いやでもちょっと本当は考えたとこもなんてね。メリーゴーランドみたいに回る僕の頭の中もくるくるさ。この両手からこぼれそうなほど君にもらった愛はどこに捨てよう。限りのある消耗品なんて僕はいらないよ。僕がずっと前から思ってることを話そうか。姿は見えないのに言葉だけ見えちゃってるんだ。僕が知らないことがあるだけで気が狂いそうだ。ぶら下がった感情が綺麗なのか汚いのか僕にはまだわからず、捨てるあてもないんだ。言葉の裏の裏が見えるまで待つからさ。待つくらいならいいじゃないか。進む君と
止まった僕の縮まらない月を何で埋めようまだ素直に言葉にできない僕は天性の弱虫さこの両手からこぼれそうなほど君に渡す愛を誰に譲ろうなんてことにも当てがあるわけないだろうまだ待つよもう一回OK 嘅，成日掛住阿霞咩？阿霞等阿霞邊個阿霞？等，請講，請開始你嘅表演。多謝你 P 咗，又比我想象中唱得好喎，衰鬼，咁梗係啦。飲歌。其實咧，我以前最中意 V 家嘅時候咧，係啊，當年咧，我係可以將一堆歌背晒啲歌詞佢只要一播咧，我就唱得出嗰啲嘢啊。但係咧，係啊，中間咧有好幾年咧都冇乜再聽過 VR 嗰啲歌啦，係啊，有幾年比較接咧，跟住依家咧係啊，對以前曾經好熟嗰啲歌咧，已經失去咗原本嗰個熟練程度。啲老歌唱得特別好，係冇計啦。咁以前真係好中意啊嘛，我成 Q 日聽，所以老歌係真係會唱得好啲。早晨啊，快樂 BB，hello。老歌嘅話咧，其實我諗下先啊，除咗阿媽多扎佢之外，我仲有，我以前仲有練過好幾首，咁我又想唱埋佢添。有冇唔知佢會唔會有卡拉 OK？ 但我又唔肯定，我純粹聽聽伴奏，我唱唔唱到？因為我都好耐冇唱過呢首。等先啊，Origin。我懷疑佢冇伴奏，揾下先。Off vocal 咧係有噶，有埋歌詞添喎。好啦，就嚟啦。當年 V 家我每個禮拜都睇 Weekly Ranking， 咁迷啊你超迷 V 家啊，咁真係。我又未去到咁誇張嘅。聽日星座台早晨會有嗎？當然就唔會啦，要改做係啦凌晨啦凌晨。因為咧係啦，我要翻工。我幫我諗住話我聽日放假，我就可以星座台啦，冇啲咁嘅事，冇呢支歌仔唱，去翻工。好 sad， 完全唔熟 V 家啊！竟然你唔係啊嘛？竟然唔熟 V 家，你好唔得喎！你係咪渣渣嚟㗎？嚟我播啲超舊嘅歌先，有冇人認得呢首？君への涙はあの日と同じ苦しい思いはいつもと同じ愛しい気持ちは昨日と同じ揺るがぬ思いは明日も同じ誰もが知識の可視化をするが僕に見えるのは2色じゃないか人の数だけ色があるのなら僕
僕の目はすでに異常じゃないか見えてるもの規制にして見えないものに手を伸ばして混ざり合うことはできなくて書いても消しての繰り返し黒い板の白に塗りつぶして僕はそのに自分を書いてみたいんだ頬に触れた君の冷たい指の跡がいつまでたっても消えてくれないよ君の目を深く見つめるたびに僕の体に線が増えてゆく僕の手が君と触れ合うたびに君の体がまた擦り切れてく君が少しずつ消えて灰になる僕はそれを見てなぜか笑うの白い部屋に真っ白に塗りつぶして僕はそこで自分を変えてみたいんだ今の僕にはまた君しか見えなくてもいつか君を抱きしめてみたいから見えてるものを犠牲にして見えないものに手を伸ばして混ざり合うこともできないからそれでも決しての終わりにしよう黒い僕を真っ白に塗りつぶして君と同じ色に染まってみたいんだ白い君を真っ黒に塗りつぶしてそれで僕らは一つになれるかな呢首歌好撚舊噶啦，咁咧係啦，叫 Blackboard 啊。歌詞咧其實係講緊黑板同粉筆之間嘅戀情。咁咧，多謝你嘅骷髏，多謝你嘅 D shop， 多謝你嘅 Nixon 叔叔。咁咧有啲熟，骷髏表示有啲熟，但唔記得，畢竟冇咗好多年，正常嘅。其實呢首好多年，我唔知我算唔算 hit 咧。佢翻唱版本可能比較 hit 啦，佢原唱我真係唔係好肯定，係啦。因為叔叔表示我細個聽過呢首，竟然你細個聽過呢首係幾時嘅事啊？細個係幾多歲啊？即係我都係細個嘅時候聽過呢首，嘿嘿。我係嗰啲咧中意某首歌之後，我會單曲循環嗰首歌嘅人嚟嘅，所以好多歌我都會好似聽過喎，好似有啲熟喎咁樣咧。幫我抄下先啊！有呢首之外，有冇邊啲係我好鬼熟嘅舊歌？我試下。其實呢首都唔到超級無敵熟啦。印象中係10歲鬆啲啊，會唔會係咁？其實我唔知呢首歌幾多年前。啊，既然係咁嘅話，咁要唔要嚟楊艷啊？楊艷 project 我都識幾首，係啦。楊艷 project、楊艷 days 咯，睇下先啊。我中意嗰首咯。卡拉 OK。撞車歌咩撞車？哦，係啊，都係。你咁講其實冇講錯。點題，仲要點得非常出色啊！8月15日の午後12時半くらいのこと。県外
病気になりそうなほど眩しい日差しの中することもないから君と食べていた。でもまあ夏は嫌いかな。猫を撫でながら君は腕ぶでしくつぶやいた。逃げ出した猫の後を追いかけて飛び込んでしまったのは赤に変わった信号機。パッと通ったトランクが君を引きつって泣き叫ぶ。血しぶきの色君の香りと混ざり合ってぬせ替えた嘘みたいなかげろうが嘘じゃないぞって笑ってる。夏の水色かき回すようなセミの根に全てくらんだ。目を覚ました時計の鳴りの鳴り響くベッドで今は何時。8月14日の午前12時過ぎくらいを指す。やけにうるさいセミの声を覚えていた。でもさ少し不思議かな。同じ公園で昨日見た夢を思い出した。もう今日は帰ろうか。道に抜けた時周りの人はみんな上を見上げ口を開けていた。落下してきた鉄柱が君を貫いて突き刺さる。つんたく悲鳴と風鈴の音が木々の隙間に空回り。わざとらしなかげろうが夢じゃないぞって笑ってる。クラム視界に君の横顔笑っているような気がした。何度世界かくらんでもかげろうは笑って奪い去る。繰り返して何十年もどこに気がついていたろう。突然間回復咗原本個音高添。一つだけ繰り返した夏の日の向こう。パーッと押しのけ飛び込んだ瞬間トランクにぶち当たる。血しぶきの色君の瞳ときしむ体に反射して文句ありえなかげろうにざまみろって笑ったら実によくある夏の日のこと。そんななんか過酷で終わった。勁夠目を覚ました8月14日のベッドの上。少女はまたダメだったよと一人猫が言いかかえてた。佢中間副歌嘅時候，我下意識地回復咗原本首歌超高音嗰個音高咯，跟住唱唱真係唔得咧啊！救命啊！好痛啊！我想講咧，今日整親啊咁樣，跟住然後咧，因為我傷口雖然止咗血咧，但佢有少少腫起同埋有啲痛咯，喊出嚟。突然間好想聽日射波啊！屌，好想射波啊！好撚想射波啊！整親邊度？整親隻手啊！識唔識唱離去之緣47就真係未聽過呢首喎。播下先，我嘗試我播下先啊。一路建議射波都射。唔得嘅，喂！如果射波咁啊，真係要去睇醫生，我又唔想去睇醫生啊，你明唔明啊？懶啊，簡單啲嚟講係懶啊。
覺得好似唔錯喎。懶又冇醫生教都唔建議講啲咁嘅老實説話嘅。但呢首歌唔錯，但係我試下，我私底下練一練啦。即係我先，我原本我原本諗到有一首歌咧可以攞嚟唱，但我突然間醒唔起首歌叫咩名添。細細個就好中意呢首哦。但個女主角係明星啊定係咩時候？等，我唔係好 get 喎。我喺廣告牌上面有見到佢，個女主角係明星嚟噶。係咪啊？もった以上にその方は裏も表も少女を極めた。憧れあなただけを見つめる。哦。なるほど。啊！我諗起啦，我諗起我頭先想唱邊首？哦，一首好舊啊！屌，佢自動播咗添。好舊啊！呢首佢嘅 off vocal 啊，有啊，揾到啦。AKB 個女仔啊嘛，傳說中係指袁同呢首歌同個作者吓，竟然試過練歌台咪練唔使私底下啦。唔係啊，你要知道我而家練呢首歌會超級無敵耐咯，係啊，因為我以前從來未聽過呢首歌。而且日文唔係母語啊，如果係廣東話歌，我都仲可以1個鐘之後練起佢，即係好似當初小心地滑咁樣咧，你明唔明啊？但係日文嘅話咧，我需要嘥更長嘅時間。中文歌嘅話可以試下嘅，日文嘅話太高難度啦。睇下呢首先。哇！突然間咁大聲嘅屌！隨心唱就好。かけがえのない命だと流行りの歌は言うけれど、誰かが僕と変わってても誰も困りはしない。変わりは得ない日々に借り物の僕ら椅子を探してる。何にもなれはしないまま心臓は止まってく。傘二人また傷を引っ張り出してまた書き出して無事みたいの二度目の言葉、悲しい歌が聴きたくて。好きな音楽は何ですか？好きな食べ物は何ですか？君の好きな人は誰ですか？別にそれが僕じゃなくていいけど。何でもない
中に会えないだとか耳を塞ぎ笑っていた本当は上辺だけだとしても愛されていたかった何をなれはしないだろう形だけでも作ろうって何かを成し遂げたふりをしてずっと笑っています足りないものは何だろうな何もなくてもそれでいいか憂鬱な午前7時前はもう少し眠らせて好きな映画は何ですか好きな言葉は何ですか今会いたい人ありますかきっとそれは僕じゃないんだろうけどない未来などないしない期待しないいない誰もいない僕のそばにはもう笑い合いたい認めてほしいだけですあれこれ諦めてた景色の向こう側が滲んで好きな音楽は何ですか好きな食べ物は何ですか君の好きな人は誰ですかきっとそれは僕じゃないんだとか自分だけを調べては一人はりでつついてた年を取ってやっと気づきましたまた会いますか睇錯咗歌添，睇錯咗歌詞啊！OK，等陣啊，先建設やらないか建設咩嚟㗎？多謝你 D shop。私心建議やらないか同性感飛行やらないか我唔識嗰首啊，你梗係唱 Just Be Friend 好聽啦。Just Be Friend 我當初其實反而我唔肯定，我可以試下卡拉 OK 版本。呢首歌我細個嘅時候都成日聽，唔記得半家嘅 Gumi 定重音長音。多謝你 PK さん，多謝你骷髏。咁咧就Just Be Friends 試下先。其實咧，我曾經都幾中意 Just Be Friends，但係咧，當年聽 Just Be Friends 嘅時候咧，我日文相當之差，我係未識日文嘅，我只係隨口噏當秘笈，係啦，啲音係錯撚晒嗰啲唱法嚟嘅。我唔知事隔咁多年再去唱會點樣啦，我盡力嘗試下先。其實我自己都好奇緊。先啊，我個撳錯咗。睇先咦？我唔係呢個。歌詞網。揾唔翻我歌詞網添，我頭先好啦，是但啦，再開個先，唔緊要，一樣嘅啫。播錯咗。OK。
我想講咧，曾經有諗過出 Just Be Friends 嘅版本嘅巡音咯。Just be friends, all we gonna do, just be friends. It's time to say goodbye, just be your friends. All we gonna do, just be friends, just be friends, just be friends. 浮かんだ昨日の朝早くに割れたグラスかけ集めるような、これは一体なんだろう、きっと指からしがる雫、僕らのかな、分かっての底にもっとも辛い選択がベスト、それを拒むしが唔係好記得啊！死啦！我呢個好快喎，等，我温一温原本個歌詞先。昨日の朝早くに係喎。割れたグラスかけ集めるような、これは一体なんだろう、切った指からしがらる指から滴る。睇錯。雫、僕らはこんなことがなかったのかな、分かってんだよ、分かんないよ、心の奥底にもっとも辛い選択がベスト、それを拒む違いと結等，咁碌嘅咩啲歌詞？結果自家到着の繰り返し、僕はいつになら言えるのかな。好唔緊要，播歌。なれば言えるのかな、緩やかに朽ちてゆくこの世界で、僕の唯一の活路、揺らせた君の微笑む風で線を抜いた、声を悲しで叫んだ、反響残響虚しく響く、外された鎖のその先は何一つ残ってはしないけど、二人を重ねてた偶然、反転単線儚くじじに、所詮こんなものさ、つぶやいた枯れた頬に伝う誰かの涙。 All we gonna do, just be friends. It's time to say goodbye, just be friends. All we gonna do, just be friends, just be friends, just be friends. 夜に明日が變広等，呢度更加唔熟，我可能要聽原曲啦。係指出乜嘢？出巡音咯，係啦。MV 入邊巡音嗰個造型啊，即係戴住花環，跟住着住白色長裙嗰個咧，但係最後不了了之咗，係啊，唔適合我啊，並不適合我啊，成個造型。但係我而家係啊，當先是顯化嘅時候，反而有少少係喎。等陣我諗一諗，咦，有少少似喎，個頭上面又係戴住啲嘢，又係植物類嘅東西。好啦，我Just Be Friends 就唔係好熟啊，唔獻醜啊，都係嚟個心拍數先。僕の心臓がね止まる頃にはね、きっとこの世ね満喫し終わってると思うんだ。やり残したこと何にもないくらい君の隣でさ
笑い続けていたいと思うんだ。この胸が脈打つ血は君をまだ守っていたい。生きる意味なんてそれでいいの、いいの。もう一つもう一つって同じ涙を数えて、僕らはまだお互いを知るんだ。高鳴ることが伝えてく、重なる音と流れる思いをもう離さないと約束しよう。いつでも君が寂しくないように。僕の心臓はね、1分間にね70回のね生きているを叫んでるんだ。でも君といると少し駆け足で110回のね愛しているを叫ぶんだ。この胸が脈打つ血は君をまだ守っていたい。生きる意味なんてそれでいいの、いいの。もう一度もう一度って同じ心を重ねて、僕らはまたお互いを知るんだ。僕と君が出会えたことに何か理由があるとするならば、運命かはわからなくても嬉しいことに変わりはないよね。いつか僕をやめる時まであと何度好きと言えるのだろう。ここにいられることに感謝しよう。ただ生きていることにありがとう。高鳴ることが伝えてく、重なる音と流れる思いを愛し続けると約束しよう。心拍が止まってしまうまで。好係咪出 cross？ 係啊，有諗過去出 cross 咯，不敢想像，梗係不敢想像啦！你都想像唔到我會係咩樣，我自己都想像唔到，實不相瞞。早安啊，天氣氣，hello hello。好，打翻個歌名先。OK，咁啊，睇下先。好，要用手畫出嚟講呢啲嘅咩？嗱，多謝你嘅 D 十。
畫出嚟就冇乜可能。大家都知我畫畫好屎噶嘛，唔會有人天真地認為我識畫畫嘅嗬，應該唔會嘅嗬，應該冇人期待我識畫畫噶係嘛？唔好嚇我喎，唔好嚇我喎，咁多位，我唔識畫畫噶，冷靜啲好嗎？Calm down，I can't draw，我好天真，你太天真啦，天真係冇糖俾你食噶，天真只會害死你。我喺度諗緊咧，要唔要嚟一首？但係嗰首歌我好急口令，我試下先，試下先。呢首歌我要加埋我原唱喺隔離。等陣啊，我揾翻個歌詞先。咁咧，我估都識畫腸咩？識畫腸係咩事啊？喊係冇用噶。でもそんなんじゃダメもうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっと大陸冇唱呢首歌，唔係好記得啦。言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいやって思ってた恐れてただけどあれなんか違うかも千里の以上一歩から石のように硬いそんな石で塵も積もれば山となでしこ死ぬ気でいや死ぬ気でふわふわりふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ浮かぶふわふわるふわふわりあなたが笑っているそれだけで笑顔になる神様ありがとう運命のいたずらけど巡り会えたことが幸せなのでもそんなんじゃダメもうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっとそうそんなんじゃやだねそんなんじゃまだ私のこと見ててねずっとずっと私の中のあなたほどあなたの私の存在はまだまだ大きくなるけどそのうち瞬間共有してる実感塵も積もればなどすこ唔好記得呢個歌詞ふわふわるあなたが笑ってるそれだけで眩しすぎてクラクラるクラクラりあなたを思っているそれだけで溶けてしまう神様ありがとう運命のいたずらけも巡り会えたことが幸せなの恋する奇跡は欲張りサンキュレーション心する気持ちは欲張りサンキュレーション恋する瞳は欲張りサンキュレーション恋する乙女は欲張りサンキュレーションふわふわりふわふわるあなたが名前を呼ぶそれだけで宙へ浮かぶふわふわるふわふわりあなたが笑っているそれだけで笑顔になる神様ありがとう運命のいたずらでも
巡り会えたことが幸せなの。そんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら心は進化するよもっともっと。そうそんなんじゃやだね、そんなんじゃまだ私のこと見ててね、ずっとずっと你哋傻咗，啲作係咪傻咗？Hello，早晨啊，註冊咗唔用。我唱咗一種好特別嘅感覺，咩好特別嘅感覺啊？請講。頭先嗰個應該係聽過最陽光嘅可啦，對唔住啊，我唔擅長啲咁嘅東西，唉。算係唔錯，笑死頂！我個腦係咁轉，係咁撈咩啫？咁係啊嘛，冇解，我唔係好識，我唔係好識嗰種甜甜嘅感覺，唔夠蘿莉，梗唔夠，我都唔係蘿莉，你點會 expect 我唱得夠蘿莉咧？你是否諗太多？咁大個人仲咁鬼多幻想，諗下先。諗下先啊，仲有首嘢，但係嗰首又係多陣。但嗰首，陣呢首，但呢個應該唔係原版伴奏，但我揾下先有冇原版伴奏，好似冇喎。冇原版伴奏添，咁就撲街啦。咁啊，咁我揀個我平時聽開嘅翻唱版本。你唱到傻更更嘅戀愛循環，食屎啊！渣㗎，係啊，係渣㗎。瞓先，晚安，早唞啦！俾3串和氣的人，祝你發個好夢。從來冇對你有過任何比較近似嘅幻想，咁咪成咯，咁咪成咯。我應該呢一世都唱唔出嗰種好甜嘅情歌，我唔識啊。冇拍過好甜嘅戀愛，對唔住。呢個我強人所難咗，超出咗我識嘅範疇啊！對唔住。又或者係你哋睇慣咗我平時嗰個風格咧，就算聽到你哋都會覺得好奇怪。聽住先，講啲講堅嘅喎。好啊，再嚟一首。明知首歌好唔啱我風格，但我都幾中意呢首歌。係首歌本身我好中意，係啦。広い宇宙の數ある一つ、青い地球の広い世界で小さな恋を思いは届く、小さな島であなたのもとへ。あなたと出会い時は流れる、思いを込めて愛も増える、いつしか二人互いに響く、時に激しく時に切なく、響くは遠く遥か彼方へ、優しい歌は世界を変える。真氣高咗添。ほらあなたにとって大事な人ほどすぐそばにいる
のただあなたにだけ届いてほしい響け恋の歌ほらほらほら響け恋の歌なの気づく答えは歩く暗いそっちでも日々照らす月握りしめた手離すことなく思いは強く永遠誓う永遠の淵きっと僕は言う思い変わらず同じ言葉をそれでも足りず涙に変わり喜びになり言葉にできず可能好高音啊！如果我用我嘅音高太高音啦，知咩了？ほらあなたにとって大事な人ほどすぐそばにいるのただあなたにだけ届いてほしい響け恋の歌ほらほらほら響け恋の歌夢ならば覚めないで夢ならば覚めないであなたと過ごした時永遠の星とのなるほらあなたにとって大事な人ほどすぐそばにいるのただあなたにだけ届いてほしい響け恋の歌ほらほらほら響け恋の歌個音高整死咗我咯shit 阿先啊，Nathan 叔叔話唔定過一排戀上其他人之後，忽然講咩都勁甜，唔會有啲咁嘅事。你諗太多啦，咁大個人唔好咁多幻想啦。多謝你啲集。阿先啊，Lucky 都表示咧，文歌類你應該 OK，我都想我應該 OK，係啦，我希望我 OK，我唔知實際唱出嚟點。我覺得好奇怪咯。多謝你啊，夫樂，多謝你 PK 散。咁咧就咧。等下啊，有啲咩歌仔好唱呢？我想轉少少中文歌，但我一時三刻諗唔到唱咩中文歌好。我唔會放棄夢想嘅，人冇夢想同條鹹魚有咩分別係咪？我建議你都係做條鹹魚會好啲。講堅嘅就。實際你做條鹹魚會好啲。睇下先啊，堅叔嘅大佬鍾試試嚇，堅叔版嘅大佬
老大鐘，sorry 睇錯，我講緊啲咩大佬鐘，我講緊啲乜嘢？我到底老大鐘係咩嚟㗎？堅叔嘅老大鐘，咦？睇先，我冇聽過喎呢首歌。咁熟嘅？我以為我唔識嘅喎，咁熟嘅。兒歌嚟㗎，點解咁熟嘅？生まれた朝にやってきた時計さ今はもう動かないそのと哦係喎，美國童謠哦哪裏好多民歌嚟嘅喎。一字母，對啊，一直摸啊，一字母啦，那是日文啦。喂係喎，頂，我見啊佢都多嘅，怪唔知咁熟啦。OK，等我陣，唔緊要，繼續播先。100年休まずにチクタクチクタクおじさんと一緒にチクタクチクタク今はもう動かないその時計何年でも知ってる古時計4時3と時計綺麗な花嫁やってきたその日も動いてた嬉しいことも悲しいこともみんな知ってる光景さ今はもう動かないその時計好熟，原版係點㗎？英文版係點？好正啊！好正喎首歌。真夜中にベルが鳴ったおじいさんの時計お別れの時が焼いてとのみんなに教えたのさ天国への夜おじさん恋ともお別れ今はもう動かないその時計100年休まずにチクタクチクタクおじさんと一緒にチクタクチクタク今はもう動かないその時計今はもう動かないその時瞓先係嘛？嗰度早唞啦，呢陣叔叔，祝你發個好夢啊！等先，
有冇得點歌？要睇我識唔識唱喎。你可以打個名出嚟嘅。多謝你 D shop，多謝你 follow。什麼tomo o kale 我啊tomo 我 kale tomo 哦，把 kale 把是分開啦。等，我不太我等等，我不太確定你這個空耳。等先啊，咦，哆啦 A 夢啊，試下先。哦，呢首我唔熟。突然間想唱哆啦 A 夢嘅 opening 添，點算啊？突然間想改兒歌添，求其點首情歌俾身在外國嘅嬌拔，等佢寶檔開心啲。好喎，OK 嘅。好色色的歌，不建議哦。點首情歌啊，情歌 Whatever You Are 嗰啲咯。但 Whatever You Are 我都好耐冇唱過啦。情歌啊，你有冇想點嘅？你可以打個名出嚟，雖然我未必識唱，又或者我直接 Whatever You Are 就高嘅咯。等先啊，我有冇辦法啊？我覺得我未熟到可以聽伴奏，我決定要聽原曲。我唔記得咗打翻啲歌名添。香港我頭先睇下先啊，少少戀曲。少少戀歌同老大眾嘅，打翻先，唔記得咗打翻啲歌名。少少能打唔到中文嘅，突然之間。少少戀歌，然後呢個老大眾 ，OK， 跟住然後 whatever you are 啦。情歌推手 Never Gonna Give You Up， 哇，講呢啲啊，可以點中文嗎？要看我會不會唱，你可以試試看啊。Plastic Love，Plastic Love， 我未練嗰首歌喎，好似有聽講過，但我未練。交俾我決定 ，Never Gonna Give You Up， 我等陣可以試下嘅，嚟啊 Rick Roll 大家一下。但係先嚟一首正經嘅。我曾經有一段時間練過呢首歌，係啦，因為曾經有個 friend 本來話要去外國留學，跟住我哋就練呢首歌咯。但係係啦，佢最後冇去到。Oh yeah, I softly whisper tonight. You are my angel. 愛してるよ Oh yeah 二人は一つに Tonight I just to say Wherever you are, I'm always make you smile. Whatever you are, I'm always by your side. Whatever you say, 君を思う気持ち I promise you forever right now. I don't need a reason. I just want you, baby. Alright. Day after day. この先長いことずっとどうかこんな僕とずっと幸
死ぬまで Stay with me We carry on Wherever you are I always make you smile Wherever you are I'm always by your side Whatever you say 君を思う気持ち I promise you forever right now Wherever you are I never make you cry Wherever you are I never say goodbye Wherever you say 君を思う気持ちI promise you forever right now ただ出会った日は二人にとって一番メモリすべき日だねそして今日という日は二人にとって二番目の記念すべき日だね心から愛せる人心から愛しい人この僕の愛の真ん中にはいつも君がいるから Wherever you are I always make you smile Wherever you are I'm always by your side Wherever you say 君を思う気持ち I promise you forever right now Wherever you are Wherever you are Wherever you are就係咁。不過想像中我記得都相對地熟喎。郊外 OK， 我查下先。我其實未聽過呢首。先查，逐首嚟查下先。Plastic Love。哦，等，梅艷芳有翻唱過啊？定係真係好舊㗎呢首歌係 ？What？ 梅艷芳有翻唱過咯，《尋愛》。哇，好舊啊，真係好舊啊！我見到個時長7分56秒，我就已經知佢好撚舊啊首歌。超舊。哇，係我應該唔識喎。歌詞睇下先，我應該唔識呢首咯。Bula 有唱係咯。咦？得梅艷芳妹姐有唱過，話唔定我識喎中文版嘅歌詞喎。即係中文版我可能仲接到，日文版我覺得未必。佢前奏咁長嘅，係咪可以拉 ？Sorry， 出事，一拉就出事。好好聽，好好聽，多謝多謝。係喎，有啲熟喎。
恋のプログラムを狂わせないでね一度別れお上手に打ち込んで時間が来れば終わる Don't hurry 愛に気づいたあの日からずっと昼と夜が逆にの暮らしを続けてる君のディスコで踊り明かすし呢個日文版我真係冇識咯，但係妹姐嗰版本可以聽下。等陣啊，我裝一裝個聊天室先。英文正歌個人再推呢個 Perhaps Love， 好似冇，我好似冇練過，全是感情好好聽。OK， 多謝多謝。今次真係瞓了，聽日補檔。好啦，早唞啦，呢神叔叔。睇下先，妹仔的話多數都係日文版，係咩？哇！應該咁講，以前啦，以前嘅華語樂壇咧，好多日文歌翻唱咯，係咪好似妹姐嘅特別多係嘛？我冇記錯，唔係好肯定。查下個歌詞先。呢啲我揾唔到呢首嘅。哦，密布在我內心跌宕，我在這窗邊再看，憂鬱的雨黑夜裏飄過，期望去找孤獨看，把沉悶心釋放。我竟地在着意化妝，為蓋着往日的希望，在午夜散滿告別這方，踏進時潮情的冷巷，潛入裏擠迫夜店，通失心裏孤獨已不見，懷着淡定的視線，找尋着新的臉。光執時在裏面又噴煙，一刻鐘映着那些愛與片，黑影裏找尋伴侶仍未見。好啦，唔好熟啊呢首。停一停先，真係唔好熟呢首。等先，妹仔的話多數係日文版，當年打入日文市場啊嘛。雖然同時遇到渣男，竟然中文版真係第一次聽。嗰個年代唔少廣東歌係 J-pop 嘅改編，的確啊，就連動畫嘅 opening 都係即係用原本個 melody 跟住改翻啲廣東話填詞落去。其實我覺得非常之有心咯，但依家好似就冇啲咁嘅歌仔唱。不過咧，講起呢啲嘅話咧，我頭先諗起一首歌《胭脂扣》，妹姐首歌啲歌入邊好似就係得呢首比較熟，但係我都十幾廿年冇聽過，我唔知仲胭脂係邊個胭？胭脂扣，哦呢個胭 ，OK， 哦試下先，因為我當初係睇電影，係啦，我有睇到嗰套電影。但係太年代太久遠，我就記得係個 bad ending。哦，原來男主角係哥哥啊！我而家先知，我而家先知喎。因為填詞錄歌都要錢，冇大台好少有人會出呢筆錢，所以就直接攞個 melody 去啊。我有少少印象嗰種。
渣男哥哥講呢啲。體現幻作煙雲字。可能好低音，我唱唔到。心事情像火灼般熱，怎笑一生一世，延續不我唱唔到啊，好低音啊，真係。係喎，有女版嘅咩？真㗎？抄下先，係咪呢個？係咪呢個咧？妹姐版啊，係啊，一樣㗎。好嘢，揾翻呢首先。但我印象中胭脂扣嘅結局唔係生咗情咩？幻作煙雲字，揮盡千般心事，情像火灼般熱，怎笑一生一世，讓延續不容易。負情是你的名字，錯付千般相思，情像水向東逝去，此心往傾處。那天你曾只盼相思，哪管見盡遺憾世事，漸老風華，也仿未滅人面變異。祈求在那天重遇，訴盡千般相思，期望不再辜負我痴心的關注，任悲哀流轉。問那天會重遇？我想講咧，呢套嘢咧係我當年好細個，係啦。我已經唔係好記得個內容啦，淨係記得妹姐好似係演係咪演風月場所嘅女仔，跟住然後唔知點樣佢哋兩個一齊食鴉片自殺，係啦。阿成 Lucky Lo 有講話，當年一齊食鴉片，但係哥哥死唔去就放棄咗，冇跟埋落去。哦，原來如此。我就係記得最後好似係演佢兩個殉情嘅畫面咯，係啦。跟住然後首歌我就記得好清晰咯，係啊，我估唔到咁多年之後我都仲唔記得首歌大概點唱咯。哇！喺我而家先發現，但啲時候你變咁多，邊度變出嚟咁多圖片？唔係講咩啊？咁鬼多表情符號，嗰對翼係精警。我有沒有點過那首放進去一下下就好？有沒有點過那首？哪一首？等等，我不知道哎。你點過？你想要點哪一首？等等，我不是很清楚。你把那個叫什麼？你把歌名打出來吧。我突然間想唱哥哥嘅話，我有一首歌係識嘅，一首咯。但係普通話版，我唔知廣東話版嘅嗰首歌叫咩？哦，廣東話版，廣東話版嘅歌詞係咁樣，我可能中意普通話版歌詞多啲。聽下廣東話版係點嘅先。I am what I am，
我是我，多麼特別的我。哦，我知哦，なるほど。點解感覺上佢個 BGM 好似有啲唔一樣？個旋律好似有少少唔同咩？多慶幸，大地有不止一種族人，神造世人，種種色色都有它公允。我很慶幸，站在我屋頂快樂做人，拿着我心，告訴世界何謂勇敢。我是什麼？在10個當中只得一個。葡萄園裏響起水仙子的讚歌。我是什麼？是萬世沙礫中一顆。石頭大這麼多，我也會喜歡這個我。我很慶幸，萬日盡身分中磊落做人，懷着誠懇，告訴世界何謂勇敢。我是什麼？在10個當中只得一個。葡萄園裏響起水仙子的讚歌。我是什麼？是萬世沙礫當中一顆。石頭大這麼多，我也會犧牲這個我。那首歌叫可不可以放進去一下下就好 ？What the fuck？ OK， 我揾下先。Holy shit！ 聽下先，我試聽下先。我是不會唱啦，但我試聽一下。Holy shit！ 呢個音樂真係。可不可以放進去一下下就好 ？What the fuck？ 可不可以不要讓別人知道？點解要用咁嘅唱功去唱首咁樣嘅歌？為什麼要用這麼優秀的唱功來唱這樣的歌？太上頭了吧！聽起來很上頭，確實很上頭啊！幹，我唔本想唱，等我嚟首奇怪歌先。伴奏。
有冇人聽過我是你的誰？我是你的誰？有人知道嗎？這首歌普通話嚟嘅，不過係普通話歌嚟嘅，好似係台灣出品嘅，台灣出品的吧？好像是黃立行，伴奏，等先啊，我搵唔到伴奏先，沒有伴奏誒，幹，冇 off vocal 咯，咁樣啊。我唯有揀一首人哋翻唱嘅版本啊，首歌好啦，嚟啦。没有场游戏能跟台北一人一比，穿着高跟鞋，屁股晃来晃去。靶子在我射程里感到杀气，他把头发往后甩，发现我在狙击，一点都不怕，露出诡异表情，他就对我眨眨眼，意思要我跟他去。拉着我的手带我到他房间里，我的汗毛都直立，因为他用言语说了几句：你整个完蛋了，就看着办吧。我要你跪下来，大声喊我爸爸。谁是你爸爸？就看着办吧。我要你跪下来，大喊我爸爸。照片我的脸，我真正我看不见，两只手被手铐铐住在我背面。我开口说了一句话，你到底想干嘛？一只手就突然出现，把我打了一巴掌，吓一跳，说你干嘛？第二次被打巴掌，我说好痛，第三次被打，我只能说爽。听到屁边响，他说最近很不乖，等下就让你受不了，因为我的双胞胎妹妹要来。你整个完蛋了，就看着办吧。我要你跪下来，大声喊我爸爸。谁是你爸爸？就看着办吧。我要你跪下来，大喊我爸爸。我是你的谁？不是我指你的谁？最近很不乖，需要被我修理才会知道你坏。我是你的谁？我是我指你的谁？我是很不乖，就让你修理才会知道你坏。你整个完蛋了，就看着办吧。我要你跪下来，大声喊我爸爸。谁是你爸爸？就看着办吧。我要你跪下来，大喊我爸爸。完蛋了，就看着办吧。我要你跪下来，大声喊我爸爸。谁是你爸爸？就看着办吧。我要你跪下来，大喊我爸爸。首歌好，有興趣自己去揾啦。首歌都幾我唔識講，因為佢自動播咗添。等下先，有啲咩歌好聽呢？我有少少想唱另外一首，好勁講呢啲，
啊，我有少少想唱嗰首北頭女巫有首 fans 製作嘅歌曲咯，好正，但係佢係全電音咯，我喺度諗緊我要唔要試下。好，嗰首歌好，啲歌詞好毒辣咯，講堅嗰句。但係係啦，冇睇北頭女巫嘅話咧，會唔係好 get 嗰首歌搞緊乜嘢？搞到喺度推你哋入坑睇北頭女巫添，好睇㗎，超好睇啊，漫畫嚟啊！北头女巫有看過嗎？迪小超好看的那個。我諗下先啊，咁樣嘅情況咧，我試下先。其實我差不多噶啦，以時間上嚟講，一點好啦，我半個鐘後要收。突然之間快刀斬亂麻，我半個鐘之後要收。諗下先啊，咩歌好正嘅咧？以前有練過嗰首，突然間食唔起添，唔緊要，嚟首又係啲舊歌先。但係呢首唔得，都係唔好啦。呢首呢首唔夠熟。要唔要試下呢首咧？嚟首啲歌先，中島美嘉。好啦 ，OK。有冇原版嘅 off vocal 咧？好似就冇。定係呢首咧？揾下先。呢首啦，呢首，我中意呢首。比起僕が死のうと思った，我其實更加中意。だから僕は音楽をやめた。呢首歌就好正。打翻個歌名出嚟先。没有看过你是时候去看了，很好看，超好看的，超级无敌他妈的霹雳精彩！还有2季，應該遲些會有第3季。佢一共2季嘅，咁咧第2季已經完咗噶啦，我等緊佢幾時出第3季。好。考えだってわからないし、青空の下君を待った。風が吹いた正午、昼下がりを抜き出す想像ね。これからどうなるんだろうね。進む方は空いんだよ。君の目を見た。何も言えず僕は歩いた。Oh shit！ 下一页。考えだってわからないし、青春なんてつまらないし、やめたはずのピアノ、机を幾く癖が抜けないね。将来何してるだろうね。音楽は知らないといいね。困らないでよ、心の中に一つ線を引いてもどうしても消えなかった。今更なんだからな、もう思い出すな。間違ってるんだよ、分かってないよあんたら人間も。本当も愛も世界も苦しさも人生もどうでもいいよ。正しいかどうか言えないのばって防衛本能だ。考えたんだ、あんたのせいだ。考えたってわからないな。どう探すしかないんだ。いつか死になるって思うだけでもやっぱりやるんだ。将来何してるのね。大人になったらわかったよ。何もしてないさ。幸せな顔した人が憎いのはどう割り切ったらいいんだ。乱されない頭の奥の化け物みたいな劣等感。間違ってないよあんたの人間も
愛も救いも一冊も根拠がないなんて君が悪いよラブソングなんか言いたいのだって防衛本能だどうでもいいがあんたのせいだ瘋狂睇咗歌詞有咩事？考えだってわからないし生きてるだけでも苦しいし音楽とはもうからないし歌詞とか適当でもいいよどうでもいいんだ間違ってないだろう間違ってないよな間違ってないよな間違ってるんだよ分かってるんだあんたら人間も本当も愛も救いもさっさも人生もどうでもいいんだ正しい答えが言えないのだって防衛本能だどうでもいいやあんたのせいだああ僕だって年があった今じゃこも言えないの思いだ本当に書いたどうでもよかったんだ本当だ本当なんだ昔はそうだっただから僕は音楽をやめた我最後嗰 part 我係超唔熟啦點算幾點啊依家12分好啦仲有少少時間唱咩好咧？Lemon 啦，Lemon 好耐冇唱。那先漫画吗？我有看过，对啊，漫画在 Webtoon 上面会有，然后我不知道除了 Webtoon 还有哪里会有。那先，你講。唔係呢首，唔係呢個版本 ，sorry。應該好似冇一個啱使嘅。夢ならばどれほど良かったでしょう。未だにあなたのことを夢に見る。定我要清唱呢？唔係好建議喎又。唔通我要清唱？有呢個版本呢？夢ならばどれほど良かったでしょう。未だにあなたが教えてくれた忘れたものを取りに帰るように古びた思い出の誇りを払う戻らない幸せがあることを最後にあなたが教えてくれた言えずに隠してた暗い過去も未だ永遠に暗いままきっともうこれ以上傷つくことなどありはしないと分かっているあの日の悲しみさえあの日の苦しみさえその全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない苦いレモンの匂い雨が降り止むまでは帰れない今でもあなたは私の光
であなたの背をなぞったその輪郭を鮮明に覚えている受け止めきれないものと出会うたび溢れてやまないのは涙だけ何をしていたの何をしていたの私の知らない横顔でどこかであなたが今私と同じような涙に触れ寂しさの中にいるならどうぞあなたの願いをせてくださいそんなこと心から願うほどに今でもあなたは私の光自分が思うより恋をしていたあなたにあれから思うように息ができないそんなにそばにいたのにまるで嘘みたいあれかられないそれだけが確かなのであなたにさえあの日の苦しみさえその全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない苦いレモンの匂い雨が降り止むまでは帰れない切り分けた果実の片方のように今でもあなたは私の光哦，哎呦佢自動播咗添 ，shit，多謝你歡樂，多謝你啊喵派，多謝你啊 D shop。咁咧，我諗下先啊。哎呀，佢自動播呢首竟然係我識嘅咯。但係我點解硬係覺得佢個 key 唔一樣？哦，佢仲加三，Charlie 已經好高音嘅咯，仲加三唔建議咯。さよならはあなたからさよならはあなたから言ったそれなのに頬濡らしてしまうのそうやって昨日のことも消してしまうならもういいよ笑って花束を抱えて歩いた意味もなくただ街を見下ろしたこうやって理想のうちに心に去っていくよいか空っぽでよそれでいつか深い青いで見出したのならどうだろうこんな風に悩めるのかな愛を歌って歌って雲の上濁りきっては見えないないやいや遠く描いてた日々を語って語って夜の群れいがみ合ってきりがないないないな笑い合ってさよなら後面我唔係好熟咯。鮮やけどあなたのため息この街は僕らの夢を見てる
今日だってお対応をさせて言うんだね。まあそうでしょう。黙っていよう。それでいつかいがみ合うせいじゃしても別にいいんだよ。こんな憂いも意味があるなら恋と飾って飾って静かの方へ言い切って言葉を今ここには誰もいないそうね。混ざって混ざって二人の果てゆかり合って何もないないないな痛みだって教えてきっと分かっていた魂合うなんてバカらしいよな。ずっと迷っていた。ほらね僕らは変わらないそうだろう。互いのせいで今があるのに愛を歌って雲の上濁りきっては見えない。いや日に増えてきた後悔を語って夜の群れ許し合って意味もないいな愛を歌って雲の上語って夜の群れ願い合ってさようなら。睇錯歌詞，臨尾嗰句突然間睇錯咗 ，fuck！ 多謝你啊，之上，咁咧，我就可以飲啖水先。多謝你有冇派咩勁喎？突然之間咁，突然間講句勁喎嘅，你咁樣會搞到我，突然之間好自戀呀，唔建議。多謝你啊 PK 上，哦，愛你，謝謝，我也很愛我自己。問號，沒有，感謝厚愛，作為教主，我會那個盡力回報。大家的愛意咁咧就咧睇下仲有咩歌，仲有啲咩我之前聽開覺得好聽。有一首妄想睡，但係呢首歌好似唔係好出名咯，感覺上有冇人聽過 V 家嘅妄想睡啊？應該我覺得少啲咯。我當初點解會知過呢首咧？係因為我打麥。我打音 game 啊嘛，跟住然後咧，我就見到妄想睡咩歌嚟嘅咧咁樣，跟住一聽，好聽喎咁樣。あの子もいいな、あの子もいいな、頭の中でいいことしてる。あなたはそれで満足ですか？叶えたいとは思いませんか？對焦咗係咩事？愛自己最好好。あの子でいいや、あの子でいいや、だけを大好きの無ハリセンボン。あなたはそれで満足ですか？叶えたいとは思いませんか？収めましょう暴走性、皆様の暮らしを豊かにするために叶えたいと現実に今
させましょう。イェイ。明日はきっと明日はきっと僕が世界の中心なので、あなたはそれで満足ですか？叶えたいとは思いませんか？あなたはためのあなたのための愛しき制度、優しい義務か満足ですか？神はノート声を荒げるバカもいるのです。慰めましょう暴走性、皆様の暮らしを豊かにするために。叶わないないないよ払わなきゃ、ほらしたいちょい分を借り入れろ、ほら苦いちょいも現実はさあ痛い痛い痛いのその向こうへ。そう汚い暴走は汚いお金で解決させましょう。君が願うことも君が思う人も君が憎む過去も思い通りだよ。君が欲しい顔も君が欲しい胸も払えば叶うので約束だよ。収めましょう暴走税、我々の暮らしを豊かにするために。叶えたいたいたいを現実に、今未来来を買い戻せ。あれしたい最病も欲しがりもさあ痛い痛い痛いのその向こうへ。叶わないないないよ払ったって全部来お嘘だ、全部さっきましたもういいよ。この紙切れは僕のもんだ。そう汚い暴走は汚いお金で解決させましょう。我發現我唔可以一邊飲咗一啖水，跟住又準備下一句唱歌咯，個喉嚨咧撈唔到，勁鳩勁戇鳩咯！我點解做啲咁戇鳩嘢？點解我飲一啖水又嘗試下一句接翻落去，接唔撚到？諗下先，應該最後一首啊！我諗下先，最後一首點算呢？最後一首有啲咩係夠份量可以攞嚟做最後一首？啊！我諗到啦，啱晒，飲啖水潤下個喉嚨先唱到啊！嗰首歌，今日個喉嚨同埋咧，我想講咧，勁戇鳩一樣嘢咯。應該話我無法理解一樣嘢，但係咧，我之前唔係去錄歌嘅，去錄歌現場咧，我唱兩句就已經開始覺得個喉嚨勁乾咯。喺屋企唱係唔會有啲咁嘅事嘅，到底點解？嗰首歌叫呢個咧。呢個揾到啦，順便打翻歌單個名先，唔記得更新。靚夢之後好似就已經係頭先首網上水係咪啊？唔係好記得添，應該係啦，當係啦。最後一首梗係要嚟首激啲嘅啦，雖然要瞓覺時間，但係。開聲。
冇錯，係，我頭先啊唔記得咗瞄埋個輸出音效，所以你聽到係邊首？不過唔緊要，我下面都打咗歌名，冇錯，佢 say 話係啦，冇錯就係呢首。不過而家今日把聲我要用力過平時先可以唱到滾喉音。睇下動唔係作睇先佢歌詞。啊呢個版本好睇啲，呢個版本好正啲。好啦，嚟咯。大家說話，我の仮想はそれが何か見せつけてある。ちっちゃな頃から優等生、気づいたら大人になってた。ナイフのような思考回路を持ち合わせるわけもなく、でも遊び足りない、何か足りない、困っちまう、これは誰かのせい。あてもなくただ混乱するエイデイ。それもそっか、最新の流行は当然の把握、潜在の投稿も通勤時チェック、純情な精神で入社しワーク、社会人じゃ当然のルールです。うっせはあなたが思うより健康です。一切が細胞ようなあなたじゃわからないかもね。ああよく似合う、そのかもなく不可もないメロディー。うっせは頭の出来が違うので問題はなし。ずっても私も半人間、殴ったりするのはノーセンキュー。だったら言葉の重厚をその頭に突き打ち合わない、何もしない不明不安垂れて慣れの果て、旅スティックに変貌する精神。クソだりな酒が空いたら暮らされば次に過ぎなさい。皆がつまみやすいように口外しなさい。会計や注文は先陣を切る不問率最低限のマナーです。うっせは癖口ふさげや限界です。絶対現代の代弁者は私やろがい。もう宮北は2番前進1回のメロディー。うっせは丸々と肉ついたその顔面にパンチ。うっせは私が俗に言う天才です。うっせはあなたが思うより健康です。一切が細胞ようなあなたじゃわからないかもね。あいつならね何回聞かせるんだそのメロディー。うっせは私も大会いたけどどうだっていいぜ問題はなし。嗱3個鐘啦，把聲真係有啲唔係好得啊！頭先唱到會破音啊，同緊張都有關吧？都係嘅，正式錄音嘅時候好緊張咯。warm up 第一次嘅時候咧，哇唱到亂七八糟，唔知自己唱緊啲乜嘢。第二次就好好啊，但係咧，一錯就唔得咯。我係屬於嗰啲咧要由頭過到落尾嗰啲人嚟。如果中間錯咗嘅話咧，我就會我後面就會一直錯落去噶啦，我就冇辦法回復到原本嗰個靚水準。因為咧原本我想講我少透露一下啦，我當時去錄嘅時候咧，第二次 warm up 嘅時候咧，把聲勁好咯，係啦。第二次 warm up 嘅時候嘅狀態係最靚嘅。
錄咗唔知6-7個鐘左右啦，全日。跟住然後咧，第二次 warm up 嘅時候，竟然係最靚嘅咯。但係因為我後嚟中間咧睇錯歌詞唱錯咗，跟住然後就食咗屎。誒，多謝你啊，喵派！草教主大人唱咗3個鐘，你還 OK 嗎？其實咧就都仲 OK 嘅。啊，我想講依家係3個鐘，係等於嗰日唱咗幾耐？嗰日唱咗大概1-2個鐘就差唔多，好似依家咁。我唔知點解，應該緊張啦可能。咁咧差唔多啦。咁如果聽日凌晨係啦，凌晨啊，就會補開翻嗰個星月台係，因為我要翻工，我要翻緊工。今日凌晨，注意過咗12點噶啦，所以係星期日。星期一凌晨，星期二凌晨，是但啦，一樣嘅啫。大家明我意思就得啦，唔好俾佢哋難啲喎。我聽日要翻工喎，而且我把唱到變鴨仔聲嘅話，你哋真係可以聽住嚟瞓覺咩？你確定？你冷靜啲好喎。可以唱到一首催眠曲嘅安眠曲，但我覺得我而家把聲未必聽到，可以試下。你咁樣講咧，搞到我突然間諗起我好中意嘅另外一首歌。我喺度懷疑緊，我而家呢把聲唱唔唱到？非常之懷疑。等我試下先，如果唔得嘅話，我就拜㗎啦。頭先打咗個大乞嗤，好彩邊個咪啫？喂，你都聽唔到咩幫大忙了？你聽都冇聽到，你幫大忙了啲乜嘢？我差不多了，好啦，啲集早唞啦。我哋嘅收台歌係呢個包頭鷹之歌啊，嚟啦！希望這邊能早日開收益，這個比較難誒，要100訂嘅。我想講 Twitch 嗰邊想開收益嘅話，好似要100訂咯。我而家先30幾咋。笑死 ！Twitch 嗰邊嘅訂閱連 YouTube 呢邊嘅幾多啊？1/5都冇啊！黐線。出せる客が来たと袋が知らせる何かが始まる予感けどここではあなた
葉みたいのラウラウあなた次第悪いけどここではあなたは姉がれざぬ逆なの袋が知らせる客が来たと袋が知らせる何かが始まるよか袋が知らせる袋だと袋が知らせる何かが始まるよか何かが始まるよか而家最後要重複2次添，佢好多氣音，困難對我嚟講，因為我而家把聲比較殘啊，係呢首正喎，係咧，我超中意呢首歌。其實原來會顧及形象，其實又唔到顧及形象嘅，我只係忍唔住吐槽一下啫。等先，D shop 話咧早晚安教主好啦，早唞啦 D shop。唔使 Twitch 呢邊只需要50 follow， 然後同接人數3個人，1個月開7日啊！竟然咁簡單嘅咩？依家 Twitch 嗰邊開收益咁啊？諗下先。好啦，咁我遲啲啦，遲啲嘅幾時好咧？我嚇死我，等先。SOS Days 等，呢個係咪阿 Day 嚟㗎？你 follow 咗 Twitch 嗰邊啊？多謝 follow 啊！辛苦晒，早唞啦，喵派，辛苦晒。咁咧我有冇啲咩要預告下？睇下，除咗星座台之外，有咩咧？黑白會召開啦，咁跟住之後，我盡量啦。其實我想開多啲台，但係咧，翻完工即係點講？回復社畜生活之後咧，就好頹啊！成個人唔應該估到係我，你有個 day 字我就估到係你，你趌起條尾我就知你係邊個。你即係趌起你條尾我就知你要開大開細，死啦！好似有啲核突。冇事。哇，跟住差唔多就咁樣啦，係啦。咁咧，如果依家呢個時候你仲有用 hello 做咩事啊？喊晒口咁。係，如果有初見嘅觀眾、新嚟嘅觀眾嚇，未 subscribe 嘅話咧，記得 subscribe 啦。未 like 今次直播嘅記得 like 咗佢啦。咁啊 ，Twitch 同埋 Twitter 嗰邊有用開嘅話，可以順便 follow 埋佢。小我到拜啦，我早唞啦，咁多位嚇，辛苦晒啦啲，辛苦晒註冊咗唔用，辛苦晒啦。你話咁咧，有冇其他人啊？頭先好似仲有見到其他人拉上少少。辛苦晒 Lucky， 辛苦晒 Kami， 辛苦晒 Nathan 叔叔，係咪 Nathan 叔叔瞓咗咯？辛苦晒 Fulo， 辛苦晒 Pison。咁咧就係啦，差不多咁樣啦。啊，仲有辛苦晒快樂 BB。咁我哋就夜聽日凌晨凌晨再見啦。等，屌唔記得咗換翻工作模式先，唔得，結尾一定要正式啲下。下次再見啦，聽日凌晨見，拜拜。